ごい。あ、100円ですか。はい。はいはい。じゃあ右の方向に回ってる。ですね。そう、突き当たりね。はい。はい、どうもありがとうございます。ありがとうございます。右だな。ああ、多いですな。お、アオサギ。違う、ゴイサギかな。
じゃないちょっとして。無料まだ大丈夫です。9時からになるんで。あ、そうですか。はい、はい、あとエレベーターもね、通常通り見学できますから。あ、そうですか。はい、どうぞ。ありがとうございます。人のペースあ、もうええやんか。羽が生えてる。おはようございます。もういいですか。おー、すごい。水しぶきがどんどん売りはし合って、いやマイナスよ。おおおお、これはすごいな。伝わるかな。いやメガネがするな、すごいな。ほらほらほら、処理してますよ。おお、揺れるな。おお、揺れるな、これ。おおおお、すごいな。おお、
うん、薄い。薄くて甘い。これぐらいでいいよね。